朝だよ。終わりに行く？角度によってちゃんとあるように言うなかったら、終わりに行く、社会構造就職みんなしちゃうんだよね。例えばその江戸時代から明治時代には、役所構造でも継続したし、第二次社会体制の体制の時に、ね、戦前とするので役所構造の戦時中に、ね、継続してた役所に。でそれがそうですか、経済がその基準なんですよね。江戸時代から続いてるようなところも大罰やった。もっと前から続いてるのところゼネコンやった。ね、でしょ。じゃあ戦後に始まった多国籍企業ちょっとまずいちゃうとかね、そういうのもっとこうかなと思うのが残るかもしれない、ね、それらのいくつかに、ね、残るでしょ。じゃあ多国籍企業って言ってもね、中堅メーカーね、今の超えていく前にね、中堅メーカーも外国に工場を置いていくのに、外国のメーカーに納入するためにそこに置いているケースがほとんどだからね、部品の素材をね、そんな多国籍企業って、まあ、言っても仕方がない。どこで納税しますかっていう話と多国籍企業関係ない、連結決済制度とね、関係がない。一種の罠や。世界最強国以外の連結決算制度って危ない。世界最強国に本拠地を置く多国籍企業以外の多国籍企業は、やばい。それはでもね、アメリカ合衆国が世界最強の地位を利用としてるでしょ。アメリカ合衆国で EU はやっぱりね、拮抗してたっていうか、EU の多国籍企業に強いんだから、経済を見て EU が強いでしょ。かつての植民地を経済侵略地にしてるのか、経済荒廃地にしてるし、金融投資回収地にしてる、投資回収地にしてる、まあそんなもんね、ヨーロッパ、ドイツみたいな、じゃあドイツって本当に検討してると思うんでしょ、わかるでしょ。日本はそういう経済荒廃地欲しかったけど、失敗してる。それが大変そうと言われると、そんな出来事だったわけで、経済戦争の一環だったんですよ。みんないろんなことをおっしゃるけどね、あんな大戦争をね、した理由っていうのは経済戦争の理由ですよ。そうやったらその財閥の形だわけないよ。ね、軍需工場のね、山田武蔵の00もね、あと戦車もね、手伝うわけないよ、経済的な痛みを出すのに。そういうことね、本当に知らないことですし、第一、石油ストップされてる。ね、どういう理由かというと、日本の文化合意ですね。まあ、みんなで、各国で一応みんなで軍縮しましょう。で、浜口総裁になって、軍縮で、軍縮したとか、あ、軍縮したんでそんなに石油いらないですよね。石油止められて、減らされて、石油の開発決まってるのか。老朽の道具の石油があるって決めてたんだけど、それかもさ。で、困るやん。財閥が立っちゃう。財閥の方が働いてるつもり。無理して給料を出せ。いい時代でもね、でも言うわけじゃないよ。やっぱり給料出せれば出したいよ。そんなに、そういう仕様に。すまないってくれ。払われ。払われんけど。経済は、今、経済圧迫食らってんのに、給料回さればいいんだって。だって、もう経済回らへんのに、給料もらったら使います。そら、引いたら売るとか言って回ってくるかもしれんけどな、と思う。今、いる金があるねん。それぐらい差し迫ってしまった。では、こんなに急に差し込まれてもうたって。
飛んで、ギリギリ分かるじゃん。っていうか、その、ちょっと待って、とにかくさっき、さっき、ペンチ受けしてくれ、みたいな状況になるやん。警察ストップしたら、どの人もね、財閥であれば、どうしたらあれ、今そうなの。コロナの時そうなんだよ。で、コロナの時に、痛みなんだけど、それでもまだ、そこでなんとか乗そうとしてるやつだったんだよ。それで、その状況下で、こっからでもなんとか儲けようとか言ってるやつだとか思うけど、そんなんを、いわゆるワクチン商法っていう。はい、神殿商法って言ってたよ。教会ビジネス、神殿商法、ワクチン商法。めっちゃ似てるの。精神科においてもあれは、まあ、一種のワクチン療法っていう、いや、ワクチン商法ね。療法。ワクチン商法かまされてるの？ちゃんとかまされてるワクチン商法。まだ飲むとしてる。ワクチン商法。そういう構造をちゃんと理解しながら、それらもなお、社会の経済、維持の大義のために使ってんのよ。せっせと病気になるんだよ。みたいな考え方のやつが病気になる。うちみたいな考え方には、怪我はしても病気にはならない。ね、うちみたいな病気ってどういうことやん。あ、で、この銀や。うちみたいにも聞いたときに、なんだか銀が欲しいんだ。ね、そんなこと言われてる。明日もうちに対して絶対言われてる。お互い同士で泥仕合。お互い頼む。ね、まあ、そういう銀河のその立場っていうのは、わきまえるってさ、認識したら、わきまえるやつとわきまえるやつが出てくるの。それでいいんやろか。わきまえるのって押しなくて、ゼロか100か、お前らゼロか100かの人間だと、山下真司さんなくね。だから、ちゃんと、そんなこと分かったら、わきまえるかわきまえないか、それぐらい自分で決めたまえ。